し。はい、皆さんお疲れ様です。11月11日金曜日です。時刻7時30分。今朝は宇品の方に、ケスミに向かってます。宇品から今度南町の方に積み足しに回るという感じで、2箇所積みのスタートですね。久しぶりの2箇所積みです。はい、時間指定が宇品が8時過ぎてから入ってきてくださいっていうことなんで、なんか近くに学校があるみたいで、だったらね、多分8時頃行ったら多分まだ子供たちが通学中かもしれんので、まあ気をつけて現場入って作業しようと思います。はい、ここは今肘山町の辺りを走ってます。で、これ右手の線路は広島駅から宇品、元宇品の方まで行ける広電の線路ですね。あ、今これちょうど広電が行きましたけど、怖いね、バイクはね、ほんま。はい、じゃあここが国道2号線と交わる交差点ですね。平野橋東という交差点ですね。前方に車がいます。よいしょ。はい、ここ右手がね、港南とか、あと夢タウンがありますね。僕もよく来ますけど、ここはまあ割と大きな夢タウンです。 GU とかね、ユニクロとかいろいろ入ってますから、ここはよく来ますね。この港南では小豆のクッションも買ったことがあるかな。はい、すいません。よいしょ。はい、宇品周回所左折。はい、お嬢さんが来ました。あ、あっち行った。あ、お嬢さん信号無視ですよ。お嬢さん。はい、左曲がりました。ここも狭いね。よいしょ。昔ながらの、昔からの路地でしょうね、多分ね。狭いです。お、行けそうだね。よし、左巻き込み確認。よし、歩行者もなしと。よし、チェンジが入らんのよね、これ。はい、じゃあ左コンビニ入ります。自転車来たね。こう左にウインカー出しとっても自転車行きますからね、脇からね、車道通ってから。はい、もう一台。はい、オーライ。バックでします、ご注意ください。ピピピピピピ、バックでします、ピピピピピピ。でさ、今からね、手積みですけど、また今日も半袖ですよ、半袖。まだ結局長袖買ってなくてね。で、まあ、制服の、冬服の長袖はそろそろ11月の中頃に届くんですけど、その下に着る服ですよね。あれをまだ買ってないんよね。うん。っていうのが、沖線行ったんですけど、俺こういう、襟の分が嫌なんですよ。冬に着るのは。冬に着るのはね、ハイネックがいいんですよ。で、ハイネックだったら結構あの、綿 100% とかね、なんか、ああいう感じのね、こういうポリの生地のがないんですよ。ポリエステルチックな生地のやつがね。そう。綿の分だったらね、結構あの、木くずとかね、ああいうのがね、まとわりついてからね、あの、落ちんのんですよね。だけこういうポリの生地がいいんですけど、そういうのがなかなかなくてね、結局この間も沖田繊維で帰れんかったんですけど、そう。まあもうちょっと、案外ホームセンターとかにいいものがあるかもしれんですね。うん、まあ言うてね、まだね、手積みしよったら暑くなるんで、まだこのファッションの方がいいですね、今の時期も。うん。で、運転中はね、そんな車内クソ寒くならんので、半袖で運転しおるし、
ですね。で、まあ、ドバでは、夏服の上着を着てね、俺だけやってますけど、俺だけ色違いみたいな感じでやってますけど。ズボンは、これ、冬服の制服のズボンなんですけど、これが夏服の制服なんですよ。色違うでしょ。上下で俺だけ色が違うんですよ。はい。そんな感じでやってます。はい。はい。8時36分、積み終わりました。今、みゆきのね、宇品みゆきの電車通り走って、南町の方に向かってます。積み荷はね、3.3 リューベぐらいでしたね。はい。だから、あと 0.7 リューベは、数字上は、積み足すことができます。とりあえず、南町に向かいます。かっこいいね。キャリアカーがブワーっといったよ。やばい、めっちゃ狭い、めっちゃ狭いちょっと待って、これ前ギリギリやん。うん、俺らギリギリやんか。うん、はっきり言ってこれ狭いよ。うん、二遊間狭いよこれ。はっきり言ってもうちょっと広げなあかんですよ。二遊間もうちょっと広げなあかんですよ。これやば、マジで狭い。これ冗談言ってる場合じゃないわ。うわ、チャリ来た。待って、これ足場当たるじゃん、上。ちょっと待って待って、これちょっと降りて確認。うわ、上にね、足場かかっとるんですけど、その下へちょっと入れないけんなんですけどね。うわ、これでも車来たら通れんじゃん。一か八かやるしかないね。はい、9時ジャストですね。現場出ました。狭かった後ろにね、あの足場がなかったらもうちょっと下がれとったんですけど、もう仕事やり始めた瞬間にね、よりによってあのレクサスの LS が来てからね一番幅のでかい分が来てからね、ほんまで、もうあれ以上下がれんかったんで、あのだからで、ちょうどその僕のトラックの目の前に電信柱があったんですよね、真向かいに。だけちょっとギリギリだったんでね、 LS はちょっと通れん幅だったんで、もうあの目の前の月決めの駐車場にちょっと頭突っ込ましてもらってからね、一回かわして、そう。で、また足場ギリギリまで下げて、コンテナ背負った状態で積み込みました。はい。ああ。物量はね、ほんま 0.5 ぐらいで少なかったんですけど、で、袋に入っとってから。ただ、3袋ぐらいね、石膏ボードがパンパンに入っとる土のう袋があって、まあ、大体20キロぐらいかな。まあ、あれを担いでね、担いでからあげましたけど。うわ、これ、左手は狭いの。まっすぐ行こうか。よいしょ。そんな感じで疲れましたやっぱコンテナ下ろせん現場はしんどいね。うん、狭いところはね、いろいろいろんなとこへ気を使わないと。まあ、あのレクサスが来てから以降は軽自動車とかしか通らんかったんで、なんとか車移動することなく終われましたけど。はい、じゃあドバに持って帰って仕分け作業します。はい、昼ご飯買ってきました。お昼です。今日見てこれ、じゃん、ホットモットで、珍しくお弁当屋さんでお昼買いました。何買ったと思う？はい、今日はこれにしました。はい、のり弁、のり弁440円、税込み440円です。あ、こんな感じ、見えてなかったね今。ほら、うまそうでしょ。お弁当屋さんの分だけ絶対うまいよ。たくさん入っとるよ。唐揚げ、白身フライ、コロッケ、チンピラで、たくあんで、海苔の下にライスがたくさん入ってます。だし醤油かタルタルか選べるわけね、白身にかけるの。じゃあ俺はもうタルタルでいきます。タルタルをたっぷりかけて、唐揚げにもかけちゃえ。はい、タルタルがたっぷりかかって、
美味しそうです。はい、じゃあ合唱来、はい、あ、じゃない、いただきます。何からいこうかな。やっぱたくあんだね。唐揚げ、唐揚げはちょっと小ぶりですね。うん、うん、あ、味がよく染みとる。うん、あ、うまいわ。海苔ご飯も、あ、嬉しいねこれ。海苔とご飯の間に昆布が入っとるよ。昆布も入っとる。鶏肉、海苔がちぎれん。あ、うまいわ。これがいいっすよね。なんか無駄にこう容器に仕切りがなくてね、普通のプラスチックのあの発泡の容器に入っとってからね、もう仕切りなんて何もないっすよ。全部ご飯の上にボンボンボンとね、おかずが乗っとる感じで最高です。しのみちゃん、うん、あ、めっちゃうまい。うん、これ白身が、これ何の魚なんだろう。うん、たくあんがいっぱいさっくりとった。コロッケの下にたくあんがいっぱいおった。少ないかなと思ったけど結構お腹太りますね。これコロッケ、コロッケというよりメンチカツかな。しっかり肉肉しいよこれ。コロッケというよりね、肉っぽいよ。うん、うん、これメンチですね。さあ最後にチンピラゾーン残しました。チンピラはね、最後に食べたかった。もう絶対うまい部分だよ。あんまり甘くないね、ここのきんぴらは。うん、無駄に甘くなくて美味しい。あ、でも俺はごぼうがもうちょっと太くてもいいかな。もうちょっと歯ごたえがあった方がいいかな。やっぱりきんぴらは家のきんぴらが美味しいね。うん、うまかった。はい、ごちそうさまでした。めっちゃうまかった、大満足。ホットモット、やっぱうまいわ。お腹もちょうどいいぐらいになった。パンパンでもないし物足りなさもないし、ちょうどよかった。はい、今何時、そうね、大体ね、12時26分ですね。はい、今もう倉庫なんで、もうこれ3台今これ3台目持って帰ったんですよ。また今日も市内ばっかり走らされてますわ。近場ばっかりね。もう次は遠いとこ行きたいなと思うんですけど。はい、じゃあそんな感じで、今日は、2カ所住みを朝一で行って、ホットモットの美味しい美味しい海苔弁を食べたという動画でした。はい、じゃあ本日もご視聴ありがとうございました。また明日、さようなら。